会の時の当番の中でとても優しくしてくれた。3歳の時の僕はとても素直に聞いていた。中学の頃の僕は昔お世話になった人たちに会うのがなんでか恥ずかしかったから。動画の中のおばあさんにもずっと会えてなかった。僕の家族に聞いたら1年前に亡くなったって。3歳の時の動画の中でとても優しくしてくれた。3歳の時の僕はとても素直に聞いていた。恥ずかしいなんて言わずにもっといろんな人に会っておけばよかった、会っておけばよかったな。大きくなったねって言われたいな、大きくなったねって言われたいな。だから素直になりまして、生きてる間に会ってみよう、大切にしよう。静かな曲聞きたいな、音が鳴ってるのに鳴っていない曲をね。音と完全に一つになって